今のお仕事は何ですか？アシスタントディレクターやってます。仕事で嬉しかったことは？上司に結構いじっていただけることです。じゃあそのお仕事のやりがいは？やりがいは見てくれてる人が笑顔になってくれることです。アイメディアで学んだ印象的なことを教えてください。自由だったなって思います。じゃあそれはどのように仕事に生かされていますか？自由だった分、自分がやんなきゃいけないことをちゃんと把握して、それに向けて逆算して動くことです。はい、では最後に夢を目指す高校生へ一言お願いします。自分がやりたいって思ったら、もうこうすぐ行動した方がいいと思います。なんとかできないことは絶対ないので、なんとかないはないので、もうやりたいと思ったら、その体を前に出していったらいいと思います。はい、ありがとうございます。